今回 RDA 付き。はい、どうも、ジャパンベイプ TV のゆうです。さあ、今回も BPI のハイエンドメカモッドになります。今回はキングモッドのレビューになります。こちら今回 BPI からテクです。ありがとうございます。で、これもプレゼントあるんでね、最後の後半のルールをちゃんと見ておいてください。それじゃあ手元で洗浄とかやっていくんで、そちらご覧ください。どうぞ。それじゃあ BPI のキングモッドやっていきます。パッケージはオーリムとかね、ウーコンと違ってちょっとなんか色が違ってもう少しでかいです。で、今回は付属品があります。指のオーリングが2つと、これは毎回恒例のワーニング、ここはまあ全く一緒なんやけど、510でね、固定式のピンのものを使ってください。フローティングもしくはスプリングロードのアトマイザーやめてください。バッテリーにねダメージがあるやつは使わないでください。そしてちょっともうビニール剥がしてあるけど、こんなんです。これターコイズになるんかな、石が3箇所に埋め込まれてます。分離するとこんなんです。ハイブリッドコンタクトで、こっちはね固定式ピンでメッキかかっとるね。エアホールはすごいシンプルな、もう2箇所だけです。そしてウーコンとか他のモッドと一緒で、ここにツイザーを刺して最初は外してください。そして今回も洗浄やっていきます。あ、でも今回ゴミ少ないね。実際これぐらい汚れは取れるんでね。そして今回もシリコングリスをちょっとだけ塗ります。で、このコンタクトの向きは絶対間違えないように組んでください。少量の潤滑剤を染み込ませてスレッドに軽く塗る。で、ここから本体にすり合わせします。あ、だいぶスムーズやな。で、多少引っかかりとかがある場合はね、角とかを1500くらいのペーパーで磨いたるのもありです。今現時点ではストローク刺してて特に引っかかり感もないんで、これで OK。 そしてアトマイザーはまあシンプルな2ポストのデッキです。ウェルも結構深いけど、まあ BF ピンはついてないんで水洗いしていきます。はい、トップキャップ洗浄してきました。特になんか汚れとかもついてなかったです。810のドリップチップでちょっと長めやね。キャップ裏は結構なんかね狭い感じやね。スムーズとは言えやんっていうか、まあ鋳造品なんで削り出しじゃないんでね、ちょっとあらはあるものの大丈夫でしょう。そして今回ニクロム24ゲージパーフェクションワイヤーをねワイヤーで組んでいきます。内径3ミリで巻きます。そしてデッキはね、この字で貫通してるんじゃなくって穴が開いてるタイプになってます。抵抗値 0.25 です。ポジションはまあとりあえずこんな感じで、
でこういうタイプはたまにねこうやってリキッドがはみ出たりとかするんで、こういう時はちゃんと拭きましょう。すいません、ちょっとキャップかぶしたらねポジション悪かったんで、だいたいこのもうポストの頭と面ぐらいまで上げました。でバッテリー入れる時はプラスを上にして、でキャップを回して入れてください。キングモッドに関してはオーリムとかウーコンと違ってだいたい面で収まります。これで振ってもバッテリー動かないんで、通電させるとこんな感じ。はい、それじゃあ組み上がりました。キングモッドどうなんやろうな、もうちょっとコイル位置上げてもよかったんかな。まあとりあえずパパッと組んだね。これでいきます。あ、普通によう出てるわ。なんかね、エアホールがね結構バカンって開いとるくせしてね、そこまでドロースカスカではないわ。でミスト温度低いし、味も結構カチッと出てくれる感じやから、なんかユリに近いかな味の出方は。とりあえず爆炎です。はい、というわけでやってきました、キングモッド。良かったよ普通に。ビルドも全然そんな難しくないし、まあもうちょっと冷たいなっていうのはあるけど、デッキポスト自体もね割と幅が広いんで、穴自体のフューズドクラプトンとかそういうちょっと広めのワイヤー使っても全然組めるかなっていう感じ。楽な方ちゃうかな、ビルドに関しては。言うてハイエンドなんでね、組めない人が買うものではないけど、まあ、こんな感じでサクッと立ち上がってくるし、うん、美味しい。というわけで、やっぱね装飾品なんで、この辺もうこういうものになってくるとね、この石埋め込むでも結構手間かかるとは思うけどね、俺貯金やったことないから分からんけど、まあ、ボトムスイッチはねオーリムとかあとはウーコンに比べるとストロークは割と短めなんで、ただちょっと重たい、バネ反力が微妙に強いかなっていう感じ。まあサクッと組んで、これだけの通電スピードでね、なおかつこんな凝ったデザインなんでいいでしょうよ。 0.25 とかだからね。で特にスイッチが熱くなったりとかも全くない。ただ注意点としてね、こういう装飾とかって結局金属をね曲げて石を固定してるんで、長い間使っているとちょっとポロって取れたりとかねすると危ないんで、その辺はまたこうケアができる人向けなんで、まあ最悪こう彫金師とかね、そういうアクセサリー作ってる人に修理に出せるとか、そういう環境があればいいけど、なかなかちょっと難しいと思うんで、その辺を考えて、まあ、検討してもらえばいいかなと思います。というわけで今回はキングモッドのレビューでした。同じものを、もう1セット送っていただいてるんで、こちらのモッド1名様にプレゼントさせていただきたいと思います。この後に流れる映像でギビアウェイのルールは全部説明してるんで、それを見てください。はい、そしてここからギビアウェイルールの説明に入ります。まず一つ目が、このジャパンベイプ TV に、YouTube 上でチャンネル登録をしてください。そして、コメントを入れてください。応募しますと一言で OK です。で、二つ目がこれちょっと Instagram ルールになるんやけど、ベイプ BPI オフィシャルとジャパンベイプ TV 二つのアカウント Instagram にあるんで、下の概要欄に貼っときます。でこの2つのアカウントを必ずフォローしてください。でフォローしてもらって、鍵アカウント非公開のアカウントの人ごめんなさい、ちょっとこれねこっち側からチェックができなくなっちゃうんで、応募期間中だけでも、もしくはまあ応募用アカウントでもいいんやけど、こちらから見れる公開アカウントにしといてください。でそのコメントをインスタグラム上に入れてもらうのに、そのアカウントを使って該当するプレゼントに対して、ジャパンベイプ TV が投稿したそのプロダクトの、例えばオーリムならオーリム、ウーコンならウーコンという風にそれぞれの、写真に対してコメントを入れてください。でその入れるコメントの内容としては、自分がフォローしてるもしくはフォローされてる人の、3人をコメントでタグ付けをしてください。それで応募完了になります。で応募期間は各動画が公開されてから公開日から5日間で、5日後の夜12時までてっぺん超えるまでが、リミットになってます。それを超えたらもう残念ながら応募終了という形で、必ずその12時にこっちでスクリーンショットを撮るんでね、インスタグラム上で発表します、当選者に関しては。で応募レギュレーションに関しては、日本国内にお住まいの方、国籍は別にどこの方でも問いません。ちゃんと発送先の住所があって
ってでなおかつ日本語で対応ができる方、まあ最悪ローマ字でもいいんやけどね、あの意思疎通ができてちゃんとこう何月何日に送りますねとか、あの送料いくらですよみたいなのをあのクリアしていただける方になります。で今回ちょっとパッケージが定形外とかで送れないんで申し訳ないですけど、黒猫ヤマトコンパクト便着払いで送らせていただきます。だいたい1000円未満ぐらいで収まると思うよというルールに基づいた上でね、あの今回ギビアウェイをやらせていただきますんで、これちょっとあのこの動画に関しては動画の後半に全部同じものをくっつけてるんで同じ説明で重複してて申し訳ないんですけど、そういうルールに従ってやってください。ぜひぜひあのこういうねハイエンドモッドでなかなかね1本3万超えるものってなってくると、いやちょっと手出えへんなっていうのでも、いやでもデザイン石使ってみたいなって人もおると思うんで、ぜひこの機会にそのチャレンジをしてみてください。であと最後に1点だけ注意点です。今回の BPI のギビアウェイに関しては全部シリアルこっちで控えてます。なんでもしオークションとかね、あのフリマアプリとかに出てて誰かにね売り飛ばした場合はすぐ分かりますんで、あの絶対に転売やめてください。あのせっかくね BPI からご好意でこうやってギビアウェイにぜひ使ってくださいっていう形でね投げていただいた商品なんで、あの末永くメンテナンスして使ってもらえる方に限ります。これはまあ別にそのハイエンドだけじゃなくってね、自分が買ったものとかでプレゼントでもらったものとか大切にしてもらいたいっていう思いがあるんで、あの転売はマジでやめてください。というわけで BPI のギビアウェイキャンペーン、あの該当商品に関してはねガンガンやってください。ちなみにどの商品に対しても1人1回ずつコメント入れてもらうだけで OK です。たまにね何回も何回もコメント入れる人いるんですけど、それダメなんで、っていうかあの入れてもらってもランダマイザーでピックアップする以上意味がないので、あの当選確率上がったりとかしないので、1人1コメント、あの1つの写真に対してね。で一応発送する商品に関しては事前にこちらで洗浄、スレッドのすり合わせ等は行わせていただきますが、あくまでも経験者向けのものなので、何か不具合とかね、ちょっとなんかスレッド渋いなとかがあっても自分で手直しできる方のみとさせていただきます。発送させてもらった商品に関しては一切クレーム保証は効きませんのでご了承ください。でピックアップで当選した方に関しては、こちらから DM でコンタクトを取ります。その時に必ず提示してほしいものは ID、免許証でも保険証でも、まあ、住基カードとかマイナンバーは違うか、生年月日が分かるもの、パスポートとかでもいいです。必ず、住所、名前、生年月日、この3要素が分かれば ID チェックは OK です。今回商品提供いただいたベイプ BPI 下に貼っとくんで、またよかったら見てみてください。そしていつも動画見てもらってありがとうございます。ここからチャンネル登録よかったなと思ったらグッド押してください。メルマガ LINE アットもやってるのでぜひフォローしてください。それでは今後ともジャパンベイプ TV よろしくお願いします。